箱根参りました。ストークです。新鬼武者ドリーム、ダウン&ドリームス。続きからやっていきたいと思います。もうグダグダですね。まあ仕方ない。はい、ではですね、ロベールを救出にチカローのとこまで来てます。ここチカローかな。お前がロベルトだな。俺たちはあんたを助けに来たんだ。言ってること分かるか？エステルガール・ソリアグスタルネ、エスタベス・テラス・カルガル。デボ・マタラ・フロイス、ノー・インテンテス・デテナルメ。フロイスという男を殺しに行くから邪魔をするなと言っている。ちょっと待てよ。とりあえずは俺たちと行動を共にしてくれ。シェルス・モリル・ハプネス。何すんだよ。マルディッシュ、ノテム・ティエンポ・パラエス、ジネオ・ブリーグス、エバ・サレ。いや、今のはなんとなく分かった。こっちだって水郷で助けたんじゃないんだ。力ずくでも止めるぜ。黙って見ててくれよ。いいだろう。だが殺すなよ、大事な男だ。おっと、俺は女子供と丸腰のやつを切る趣味はないぜ。ノンナセシトエソフゲテスモルタルス。そうかい。それじゃ遠慮なく行かせてもらうぜ。はい、ではロベルトとのバトルですかね。さあ、もうぶった切っていきましょう。はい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 、はい、ドライ回復していきましょう。よいしょよいしょよいしょ。あれ、落ちる。よっしゃ、これで削っていく。いい違いから。いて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 、めっちゃ削られる。多分2発ぐらいで3分の1ぐらいいくから。やべやべ、めっちゃ削られるじゃん。ちょっと待って。強くね。これ普通に切った方がいいかな、あのシュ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 の後に。やばいやばい、普通でやばい。うわやべえ、ちょっと待って待って待って、ガチで強いぞ。あ、こっちの方が食らうな。シュー使いたくないけど使おうか。ちくしょう。1234。やべやべやべ。よし、上段20段強えな。マルディートセア、ハポネス。エセソニード、セアセルカンプロブレマス、オソートソクパウスデス、プリメロデボマタラフロイス。おい、ここは我々に任せるそうだ。なんだよ、勝手なやつだな。さあ、ではフロイトには逃げられちゃいましたけど、とりあえずゲンマが来るからぶっ倒せばいいかな。よいしょー。はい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 。発明書、発明書ってなんかつけてるんか。
島左近殿か。石田三成の家臣島左近かよ。こいつはやばいぜ。気を抜くな、確実に死ぬぞ。マジで。え、またボス戦？さっきめっちゃ消耗したばっかりだけど。島左近さん、左近さん、ボス戦や。動いて。なんじゃ、変な気ないの。あ、表から攻撃できるんだよね。1、2、3、タッグ技。ガッと見て、でゾニ戦術の回消えた。あれ見て回復。はいはいはい、よいしょよいしょ、よし回復。展開回復だ。いけ、弾けるか。はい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 、よっしゃ、昇段21段。早期の一撃により左近に異変が起きた。突如して頭を抱え苦痛にもだえ始めたのだ。すさまじかった殺気は消えるとともに、左近はそのまま苦しみながら逃げ去っていった。しかし左近が去ると同時に突如として現れた格子によって地下牢に密室を貸した。閉じ込められたよな。なんとかする早期と展開。しかし秀康、そこにいるのね。お初、どうしてもあなたに聞きたいことがあるの。秀康、あなたから上がってきて。早期はお初の老者名を使い地上に上がるのだった。三成様。なんです、ルイス・フロイス様がお越しですが。お通しなさい。はっ。相変わらず慣れませんの、ルイス・フロイスという呼ばれ方。慣れてもらわねば困ります。その名こそが大事な隠れ身のですからね。して京都大御寺の準備はいかがかな、ローゼンクランツ。予定通りにございます。あとは現魔寿の到着を待つばかり。現魔寿の集まりも順調なようで。クローディアス様、あなたの進言通りの数は集まりましたよ。鬼にやられた現魔寿などビビたるものです。何ら影響は出ないでしょう。第五の花見、まことに楽しみです。そうそう、その鬼の輩が網にかかったとかかからないとか。ええ、じきにここまで来るでしょう。いや、もうそこまで来ているようですよ。ほうほう、黒き鬼の再来という例のどのようなものが来ますかとやら楽しみでございますな。叶うものならこの手でバラバラにしてみたい。それとオフィリアからは何か連絡はありませんでしたか。変わらず秀吉のもとで監視を続けているとのこと。全ては計画通りに進んでいるのですね。よい。我が主の星は現魔寺の結集にて、ますますその光を高めることでしょう。我らが宿願、その達成も近いですよ。
おい、やっぱ罠だったのかな。違うわ、どうしても二人きりで話がしたかったの。秀康、教えてほしい。秀吉様はあの桜で何をしようとしているの。なぜ人のように見えるの。なぜ泣き声が聞こえてくるの。秀康、あなたはそれを知っているのでしょう。あの桜に関して全ての指揮を執っているのは石田三成。そして三成たちはあの桜をこう呼んでいた。幻魔樹と。ねえ、幻魔樹って何なの。幻魔樹は生きている人間だ。大量の人間がねじり込まれた塊だ。そんな。幻魔樹とは幻魔虫を大量に生産するための幻魔器。そしてその幻魔虫は人に取り付く。幻魔虫。幻魔虫に取り付かれた人間は恐るべき兵士となる。恐怖せず、飯も食わず、絶対服従の殺戮だけを目的とした幻魔兵にな。九州から大陸に送り込まれている兵士たちって。そうだ。そして幻魔虫に疲れた幻魔兵は心を失い、やがて醜い化け物になっちまう。醜い化け物。秀吉は日本各地で育成した幻魔樹を今日の醍醐に集めて醍醐の花見を開こうとしている。それこそまさに幻魔虫を一斉に解き放ち、日の元に住まう者すべてを幻魔兵に変える儀式だ。そんな馬鹿なこと。お松、俺と共に来てくれ。昔のように。全権は石田三成が抑えているの。彼は今この城にいるわ。三成さえ倒せば秀吉様もお考えを変えてくださるかもしれない。よし、行こう。それで終わりにできるなら。待って、秀吉、お仲間のこと。ほっとけ、あの男なら問題なしだ。ひでえな、天界の扱い雑やな。ん、逆中。オッケー、回復した。じゃあおはつと高いところに何か引っ掛ければこの先に飛びずれそうだ。そうきてはたとえ道具あっても重くて飛び上がれないだろう。おはつってことね。よいしょ。なんだ、こっちからどう行けと。日記オン。こっちから行けってことか。よし。あ、オッケーね。ねえ。で、お初の装備は、ん？秀吉じゃないわ、石田三成にしろか。え、こっち。あ、なんだ、撃てる。なんだ、ババーって撃ってる。吸収で、痛い。あいつを撃ってくれよ、お初。化石をね、こっちか。よし、オッケー。さあ、城の中に侵入していくぞ。宝箱はなんだ。兵法書。武器防具の強化。
鉄風の魔人。あざの強化。これだろう。とりあえず防御回避と必殺で弾きね、弾きで通常攻撃、気弾、好き、オッケー。じゃあ装備を多分こっちより、あーまだ烈風の魔剣34か、どんどん貯めていくしかないですね。うん、上の方には持っていくと、あそこに鍵がある、なんかよくわからんな。あ、レバーがあるからあれを引けってことね。引いたら上がれる。ちょっと待った、まずいまずい。こんな難しかったっけこのゲーム、そもそも。よし、オッケー。他のをいろいろ強化しすぎ、もしかして。城の天使へと西洋の力を用いて作った、昇降板みたいに使うことができます、そういう仕組みという。ふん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 、なるほどね。やば、死んだ、もしかして。やばって、ギリじゃん。いてえ。ここは開かない。こっちも行けるんか。ここで行き止まりか。よいしょ。開いて。一回引かしとんのがいい。なるほどね。よいしょ。どこだったっけ、こっちか。こっち行って、多分まっすぐはな、行けるけど行き止まりじゃないかな。なんかそんな気がする。浜橋スイッチが一回からくりの取って、これじゃない。じゃあこっちか。でここで右側に行って、なんだこれは、なんかアイテムっぽいのが見えるけど違うんか。沢山城の地図で、強いっしょ。おお、宝箱2点。だったらこうしかないでしょ。オッケー、侍の指輪。なんだ侍の指輪。お、攻撃力プラス5、こっちの方がいいじゃん。ん、うん、紐を切れば島が落ちるからで。でもいけんよな。いけないから、
とりあえずここ取ってつける。あ、ここで2階に行けるってわけね。で、2階に行こう。あら、今敵が出てきた。そんな音がしたけど、まあいいや。むしむし。はい、で2階に行った。鍵がいる。鍵を取りにこっち側に多分行くんでしょうね。降りれる？2階中央の鍵。意外とシンプルやな。道的には一本道か。はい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 。あ、いた。魂吸収。はい、鍵開いた。これは爆薬ってさ、こいつが持ったん？あ、持ってるね。とりあえずじゃあ爆薬で開いたから、こっち側行ってみよう。こっちが行き止まりっぽい気がする。なんだこれは。うん、道なり系なんちゃらか。取ってか。で、3階か。あ、回復手に入れて、これなんだ。なんじゃこれ。どういうこと。よくわからんな。とりあえずいいや。取っ手は手に入れたから反対側で登りましょう。こっちか。はい、宝箱は、はい、2点か。こうだろうな。オッケー。銀賞の指輪。もっと銀賞の指輪。切り上げか。歩兵の指輪。あっちに行かねえけんのか。降りて、あれ、降りてこっち側行けんかったよな。登って、あれ行けてんかいな。おっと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 、あれ、ここよくわからん。ああ、行けんか。やっぱあんた以外にはどうやって行けばいいんだろう。あ、こ、あ、なるほどね。そういうことか。オッケーオッケー。単純じゃねえかよ。よいしょ。はい、オッケー。
これさ、登るのはこうやって一回できるけど、これ降りるのどうやるんだろう。一回一回手間かかってね。3階中央の鍵、もし吸収、え、なんかめっちゃ吸収できてるけど、なんで。あ、もしかしてここ魂吸収のやつなん、あれ。マジで。知らんかった。扉開いた。ん？浜橋がある。ここはいけない。からくりがついてたから置こう。3って。そしてこうで、こうで、オッケーできた。術師の指輪、オッケー。はい、ちょっと一旦セーブしましょう。防具の強化、許可できるんかな。冬の魔人。37だったらこっちの方が。はい、あ、開いた瞬間？マジか。ご苦労だったわ、アツ。どうも、秀康殿。しばらくぶりですな。野球胸乗り。おつ、やっぱり罠か。違う。こっち来いよ、ハツ。どうした？お前本気で裏切ったわけじゃねえわな。胸乗り。秀康殿を豊臣家臣団へ引き入れることがお前の使命だったな。まさかお前そっちへ寝返るつもりなのか？こりゃ傑作だ。だがな、できねえよな、そんなこと。おいおい、あんまり小人の腕を困らせないでくれよ。忘れてねえよな、おはつ。お前の体は今俺の手の中にあるってことよ。誰よりもそのことを心得てるのはお前だろ。どういうことだ。その男の前で晒すか。そうだ、それでいい。かわいいな、おはつは。おはつ、おはつは俺の女だ。横れんぼはみっともないぜ、色男。いや、剣術は嫌いなんだが仕方がない。前に言ったよな、俺は強いぜってな。はい、ということで野牛胸の糸のバトルですね。これをやってセーブしましょう。よいしょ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 。はい、なんか宝があるけど、これ開けれんのか。開けれんのかい。早いな。なにこれ。お、やばい、回復。あー、なんか気絶した。いけいけいけ。えー、え、一戦。いっ、あー、おっと。結構強いね。痛い。
回復ガンガン使ってる。いいのかな、ガンガン使って。OK。よいしょ、あーしゃ、あんま近づいたら、鬼戦術涼しいか、あんま聞いてない。とどめ昇段22段。裏切れないわけとは何だ。お前おはずに何をした。知りたきゃあいつに直接聞け。あいつの体に直接な。え秀康殿、おはずの体は最高だぜ。はい、お初の体に何か埋め込まれてるとかな感じですかね、この流れで考えると。宝箱見たったよね。飛躍前、こっちでもない、こ明らかに怪しいが動く気配はないよ。ここか。はい、上に登ります。浜橋はあるんかな。お待ちしておりました秀康様、ずいぶんご立派になられましたな。この水塗り、幼き頃よりあなた様。ご託はいらねえ。聞きたいことは一つ。水塗り、秀吉を陰で操ってるのは貴様か。私が秀吉様を操るなど恐れ多い。すべては秀吉様のご意志にてございます。ご人心でお確かめになられてはどうですかな。秀吉様もあなたにお会いするのを心待ちにしておられます。秀吉は本当にそこまで腐ったのか。ルイス、実験のボツが檻から逃げ出してしもうたわ。我らはこれから今日にて第五の花見を開かねばならぬ忙しい身。今はあなた方のお手合いに付き合うことはできません。クローディア様、あの動物は素晴らしい実験材料なんですがね。捨ておきましょう。すぐ我らが手に戻る連中です。よい。水谷！秀康様、伏見醍醐寺でお会いしましょう。秀吉様もお待ちですぞ。ノーチャステミーコパルデ。はい、なんか知らんけど始まってしまった。で、変なのが動いてしまう。ちょっと待て、動画時間が長くなるぞ。お前ら動画時間のことも考えてんのか。やっぱ生きてやがったか。こんなもん室内で買うなよ。おい、足元になっけねえなるなよ。分かってるだろうな。なんか言ってくれよ、悲しいだろうが。生まれるんだ。はい
はいはいはい。やるだけだったらね、大してね、本体狙えばいいだけだからね。あ、これカマキリじゃん、よく見たら。見て、カマキリ攻撃してくるから。あー、もう飛躍がない。叩く。やばいやばい、毒やん。やばいやばい、この毒なんとかならんか。はい、スキー、いて、やられてんじゃないよ。ロベルト、そのとこで寝てんじゃないよ、まったく。いて、え、またやられた。頼むよ、ロベルト。おらおら、オッケー、昇段23段。室内でこんなん買うなよね、本当に。こんなカムキリ買っちゃいけないでしょ。てか、カムキリ、カムキリだったっけ、カマで攻撃しとった。これらのデータをセーブしますか。セーブします。はい、では今回はここまで。次回はこの続きから行っていきたいと思います。ゲーム実況はソークでした。バイバーイ。ボクスザレボリューション、このトリドが、チャンネル登録、チャンネル登録、チャンネル登録。